は606でーす。はい、皆さんピンボケしてるけどついに来ましたよ。なんとついにポケ、あ、待って待って、ちょっとコラッと出た。あー、よいしょ。やった。いや、まあまあ嬉しくない。今のはどんでもいいんですよ。ついにポケモン GO がアップデートした。やった。まあ変更点としては、まずチームによってここの赤いね、わかるかな、この縁のところがチームによって赤くなったり青くなったりして、まあかっこよくなりました。そして大型こちら、相棒を決める、わかる、相棒を選ぶですよ。早速やってみます。おお、これでも相棒が選べるわけですよ。変更できるのかわかんないですけど、僕は今のところ白龍にしたいと思います。海龍にしたいんでね。とーこんな感じ、一緒に歩くといいことがあるよ。でチェック、おでーけー、これを海龍にしていきます。によって60レゴル&白龍で、白龍を押すと一緒に歩くといいことがあるよってなって、キロメートルで、でこんな感じでいきます。おー、交代するんだ。交代することもできるっぽいです。お、一緒に回れんのかな。さすがにそれあできる、すげー、めっちゃかっこよくないですか。こんな感じで、アイコンもこんな感じで、ね、相棒も隣に移るようになります。で相棒にしたポケモンは図鑑なので、こんな感じで相棒になってるよっていうアイコンが出てきます。押してみるとこんな感じ、ここにもついてます。あとは、まあ、いろんなバグを修正したっぽいです。やったー、相棒を歩けば歩くほど飴がもらえるらしい。でピカチュウは10キロ歩くと肩に乗るらしいので、みんなもねぜひ相棒を作ってみてください。というわけでね、あなたはもしつけるんだったら相棒を何するっていうのはね、ポケモンコメントにお願いします。というわけで皆さんもぜひポケモン GO やってる人はアップデートしてみてください。というわけで次回の動画でお会いしましょう。ドライヤデンヤド、今日の動画面白かったかな。面白かったらぜひ高評価、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。6世代は毎日動画更新しているので、ぜひ見てくださいね。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。